僕はもともとプロボクサーをしていて、朝走って仕事に行って、週に6日間ボクシングジムでトレーニングをしていた。毎日体は疲労してほとんど遊びにも行かず辛かったけど、みんなが応援してくれたり、試合で勝てるとなぜかみんなも喜んでくれた。初めて誰かの心に自分が何かを届けている実感をしていた。そんなボクシングはもうできなくなったけど、小さい頃に好きだった絵というものにまた再会することができた。こんなきっかけをくれた画家さんにも感謝している。これからは自分の描いた絵で誰かの心に何か残していきたいと思っている。